断念した理由が分かったもん。おしんこしんからカムイワッカまでこれ、30キロぐらいあるから多分行って電気戻ってこれんかったんだろうな、多分。あの頃100キロぐらいしか多分走らんかったんですよ。でもそんな無謀な旅行しようとしたんだ、今考えると。まさにアホクオリティだな、これは。ここはもう走っとけだな、理屈じゃないわ、これは。ハモイワッカのだけ別にお手洗い行きたくて寄っただけだね。なんかみんな階段であれだもんね、写真撮っとったわけどね。これズームであれ上だけ撮っとけ、あれもうなんかいっぱい。あそこまで歩くのすらもうめんどくさい。それ山があって水があって滝がありゃそれは上から下に流れるだろう。こういうとこが俺ハマるわ。人によってハマりポイントは違うな。花はいいな、花とか木とかのああいう紅葉っていうの。あれは俺わかる。山もわかるな。雲もわかる。海もわかる。でもああいうなんだろう、美術館とかさ、鑑賞物っていうのはドスルーだな。なんだよ。たったあんな100メーターもないところを歩くのめんどくさいっていうの根本的にもう離脱しとるんだろう。滝に対して。わかるわ、あれは。で、こうやって曲がっていくとさ、またパカってこうやって顔を見せるが、これがたまらんわ、これはダメだって。ダメ、これは。同じ334号だけど2つで分けてもあるかもね。カムイワッカまでと。ここは俺明らかに行ってない。行けてない。リーフで完全電気だもん。無理だわな。わかるわ。俺今なんでか分かった理由が。道南の方の要は日高のエリモの方だとさ、店とかがあるんだよ。建物とかも。人の気配がするという。もう本当に死んでしょ。うちになんか泊まっとる。そこなんだよね、多分。だから作られた自然って言ったんだろうな、これ。実際ここの淵をなんか遊覧船でやるやつ俺、道の駅ぐらいとか乗っとるはず。あそこの岩とかのあたり見とるんだもん、船から。1時間ぐらい行って帰ってくるやつ。そっからなんかちっちゃい熊とか見たもん。あの時は離脱しんかった。遠目に見て思ったね。この知床半島っていうのが本当に、なんていうの、観光のために作られた自然っていうの。だから不自然に見えたじゃん。そう、この多分道の駅には俺はたどり着いてないはず。ウトロシエリクという。まあ、ここはハマるわだけど。わかるわかる。せっかくだよ、トンネルも行くか。これもノンストップで行くか。もうトンネルの中が濡れとるのももうやばいんだよね。いや、これ雨の日じゃなくても、ある程度濡れとったはずなんだ。まあ、手前の方の覚えがある。はい、ここはもう離脱。違う、俺ここ来た覚えあるよ。そこのさ、右側にさ、飯あるでしょ。あれなんか食った覚えあるもん。こっち来たわ、俺。ここまでだ、来たのが。多分。ここは寄らんよ。来た。蕎麦となんかね、2つ食べた覚えある。セットで。で、もうちょい行って右の方のとこになんかね、夜、夕日がなんか見えるとかなんか言った覚え。次の信号だ。左に曲がると、確か船乗れると乗り場があるんだ。あれ、岩が見えるでしょ、左側に。ここじゃない。
もう、ここだ、ここ。ここだったかな、もう一個向こうだ。立ち入り禁止車でもう一個向こうだ。ここ曲がって左行くと、その時俺確かネットで予約してた。実際当日も乗れたけど、ほら観光船ってあるでしょ。で、ここに確か回転寿司があったはず。寿司どころ。これ、どこで食っても確か普通にうまかったよ。回転寿司でも。ほんと。覚えある。セイコマはなかったけど、セブンイレブンはあった。確か。ここ右曲がって、セブンイレブンのとこ行って、左行くと、なんか、夕日かなんかいい風に見えるとこあるんだろう。そこは俺脱落したんかな、確か。確かね。そうだよ。ここ左行っていくと船乗れるんだもん。みんな行くでしょ。一応駐車場あったよ、確か。予約しんでも乗れる。乗りません。乗りましたから。ちょっと離脱。復活。岩が見える。そうそう、こっから先は行ってないんだ。これもうノンストップにしようか。23キロ。わかるわ。3345ナンバーワンでいいわ。使えました。電源はすぐ展開します。ああいうさ、見えるかな、なんか、海岸みたいなとこあるわ。あそこら辺にほんと小熊のとこがね、ポツンとおるんだわ。狙って置いとんのかわからんけど、深夜も言っとったもんな。俺確かそんな話した覚えあるけど。だって案内してくれ、なんか、船内で確か案内してくれるの。船の中で。あちらに見えますのがなんとかって。確かにうまく見せるようにやってやる。こっち側はこう来てないでわからんけど、店はそこそこあるね。だって前のイメージだとこういうカニ屋とか書いてあるところさ、書いてあるだけで普通に潰れとったもんね、楽勝で。ここまででも持ってくるんだな。まあ多分うまいと思うよ。一日やっぱなんだどっかで一食カツって食うだけだね。セイコマで、何やった鶏の天ぷら丼みたいなやつか。でもお腹っぷりだったの。で、食パン余ってたので1枚食べて終わりだもんね。今2時半でしょ。この時間に食べたら飲めんもんね。カラスが多いな。これは行く価値あるね。これ途中下ったら行って戻ってラオス攻めるわ。登らんねえ。気抜くと。そんなところで止まったら抜けんって。坂で止まるのは危ないぞ、本当に。熊本当に出るんだよね、ここ。冗談だと思ったでしょ。冗談じゃないねよ、本当に。あそこのさっきの知床のセンターで出るんだわ、トレッキングは。俺、熊で中止になったの見とるもん。雨じゃないよ、熊だよ。熊情報で中止になるんだよ。鹿より熊の方が怖えだもん。やっぱ俺走った方がいい、絶対。特に初めてのところで出られたのは感動あるな。違う、ここ登っとる。今ね、334で、334から93行ってカムイワッカ行くんだろ。カムイワッカ行ったんじゃねえか。334を右曲がっていくと、てか334右曲がったらこの道になっちゃうけど、334を行くと、ラオスの方に行くんだろ。カムイワッカが93だわ。93号線。そこで、334のラオスの真ん中ぐらいで俺、あれだ、戻ったんだ。思い出した。霧がすごくてさ、本当に前見えんかったんだわ。電気の、メーター考えるとさ、上りと下りあるが。それは読めんもんでさ、
急に減ってったんかな、上りばっかで。それで断念したんだ、俺。今回はまだいいよ、400キロ以上走る。ほんと登らんでだけど、これ。すごいうねうねコースだわ。334のでもやっぱこの、海の近辺だね、これは。これちょっと、ライトつけとこう。ミニで。スモールの。いや、本当にね、だんだん登っていくからな。顔が変わってくるな。下っとんのこれ。違う。登っとるな。うわ、鹿がおる。In 500 meters, turn left. でしょう。わかるでしょう。俺が言った意味が。ここ別物だわ、やっぱ。カムイワッカまでは行ったんかな。カムイワッカ行って一回、まだ充電して戻ったんじゃない多分。そうそうそう、こんなとこあったもんな。Turn left. ヒグマの生息地とかで普通に鹿おるよ、あいつ。ターンレフト行っとるかも。ちょっとどっかで戻ろう。Head northeast. 喋っとって忘れちゃった。戻りたいな。って言って俺どっかでね、U ターンして戻ったんだよ。確か。こんなコースで行ったらあかんって。ちょっと戻らして。間違えた。っていうのもあるといいよね。面白いよね。前も俺ね、これやった覚えある。In 200 meters, turn right. 喋っとって完全忘れとったわ。Turn right. どこを曲がるんですか？ここでいいの？本当に曲がるとこよ、俺全然わからんわ。こっちから行くんだね。通行かってそうだね。